あの別荘を売ることにしたから。は？なんで？母さんに家あげるからさ、逆らったら離婚な。亡くなった父の別荘を無断で売ろうとし、信じられないことを言い出した夫に頭が追いつかない私。しかし、そんな私を見て、夫はニヤニヤしながらこう続けた。あの別荘売ったらきっとかなりいい金になるだろ。母さん前々からタワマンが欲しいって言ってたから4000万で買ってやったんだ。もっと立地が良ければさらに高く売れてもっといいマンション買ってやれたんだけど。夫の言葉に私のどこかでプツンと糸のようなものが切れた音がする。いいわ。離婚しましょう。けど、後悔するわよ。しねえよ。余裕そうに勝ち誇った顔をする夫。しかし1ヶ月後、そんな夫は血相を変えて私のもとに現れた。私の名前は美咲、32歳。両親が設立した建築事務所で一級建築士として働いている。父はモダンな建物を、母は古き良き日本の建造物を好み、二人がデザインする家は日本らしさを残しつつ現代的だと評価され、固定のファンがいるほど。そんな両親に憧れて私も建築の道を進み、大学を卒業して以来、建築士として働いている。3年前に母が他界してしまったが、それからも父と一緒に、父と母の大事な会社を守るべく、一生懸命働いていた。しかし、私はずーっと心に引っかかっていることがあった。母に花嫁姿を見せてあげられなかったことだ。今まで何度か交際にまで発展したことはあるものの、なかなか長続きしない。そんな私を母はいつも心配しており、最後の最後まで良い報告はできずに終わってしまった。長続きしない理由は毎回同じ。金銭感覚が合わないのだ。家にお金がなかったわけではない。むしろ、両親の収入は平均より上だったのではないだろうか。しかし、父も母も無駄遣いが大嫌いで、生活はいつも質素。お祝いごとには惜しみなくお金を使うが、それ以外に対してはかなり厳しい。そんな両親のもとで育った私も、お金を使うことがあまり好きではなく、節約するのが趣味になっていた。そのため、交際する相手は最初の頃は感心してくれるものの、徐々に嫌気がさしてくるのか、最終的にはついていけないと別れを告げてくる。そういう過去を送ってきた私は、母に花嫁姿を見せられなかった後悔があるものの、なかなか恋愛に前向きになれずにいた。そんな中、仕事の関係で出会ったのがマサトだった。マサトは高級家具を扱う店に勤めており、私の2歳年上ということもあってか、とても頼もしかった。物腰は柔らかく、仕事も丁寧。そして、マサトの話は興味深いものが多く、私はいつの間にかプライベートの話もするようになっていた。へえ、それじゃあ家具にしかお金を使わないっていう人もいるんですね。ええ、椅子には何百万も出すけど、普段の生活は至って質素というお客様は意外と多いですよ。そうなんですね。私も節約が趣味と言いますか、ここぞという時以外はあまりお金を使わないので、なんだか親近感が湧きます。え、美咲さんもですか？僕もです。こんな話をしているうちに私たちの距離は縮まり、いつしか交際に発展。マサトも普段はめったにお金を使わないらしく、デートは公園で近況を話したり、街をブラブラ歩いたりといった時間を過ごした。そしてマサトと付き合ってから数ヶ月。仕事も交際も順調な日々を送っていた時、それは唐突に告げられた。膵臓がんだってさ。
健康診断の結果が悪く再検査を受けていた父がある日の夕食終わりにそうつぶやいた。え？いきなりのことで呆然としてしまった私はただ聞き返すことしかできない。しかし父の顔は真剣そのもの。冗談でも嘘でもないことは明らかだった。末期らしい。余命は半年だそうだ。そんな。受け入れがたい現実に言葉が詰まる。私が何も言えないでいると、父は明るい声を出した。くよくよしても仕方ない。残された時間が少ないんだから、無駄にしないって決めたんだ。美咲には俺がいなくなる前に、いろいろ教えなくちゃならない。ついてきてくれな。お父さん。そう言われても、私の心情はなかなか切り替えることができない。父の先が短いと思うと、どうしようもない焦りと、漠然とした不安で心が張り裂けそうだった。そんな私を前向きにさせてくれたのは、他でもないマサト。俺も父さんを2年前に亡くしたから、美咲の気持ちはよくわかるよ。そりゃ、生きてもらえるならずーっと生きていてほしいもんな。でもさ、俺、今でも後悔してるんだよ。もっと父さんの最後に寄り添ってあげればよかったなって。マサトは遠くを見つめながらそう話す。父さんが望んでいることとか聞いて、叶えてあげればよかったなって今でも思うんだよ。美咲のお父さんはあの会社を美咲に継いでもらいたいと思ってるから、いろいろ教えるって言ってるんだろ？うん、そうみたい。今までの顧客のリストとか取引先とか、あと経理に関することも仕事の合間に少しずつ教えてくれてる。せっかく美咲のお父さんが残された時間を使って譲り渡そうとしているんだ。もし会社を継ぐ意思があるなら、くよくよしてないで、美咲に任せても大丈夫だって思われるくらいしっかりしなきゃいけないんじゃないか？マサトの言葉にハッとする。私は今まで何をしていたんだろう。父の今後のことばかりを考えて、今の父を見ていなかった。マサト、ありがとう。マサトの言う通り。限られた時間を使ってまで、せっかくお父さんが引き継がせようとしてくれてるんだもん。それに応えなきゃね。私はがぜん、やる気に満ち溢れた。今すぐにでも家に帰り、父に、ビシバシしごいて、と言いたいくらいだった。私の言葉にマサトも、その息、と笑ってくれる。彼の笑顔にさらに気持ちが明るくなった私は笑顔を返した。するとマサトの顔は急に真剣な表情になる。一瞬走った緊張に私は戸惑わずにはいられなかった。そんな私の目の前にマサトは小さな箱を差し出す。こんな時にって思うかもしれないけど、こんな時だからこそだと思うんだ。美咲、俺と結婚してくれ。小さな箱にはキラキラと輝く指輪が入っていた。嘘。全く予想もしていなかった出来事に私は驚くしかなかった。私の反応は想定の範囲内だったのか、マサトはくすっと笑う。少し前から結婚のことは考えていたんだ。でも、美咲からお父さんが癌だって聞いたとき、不謹慎かもしれないけど、今だって思ったんだ。美咲、前にお母さんに花嫁姿見せられなかったの後悔してるって言ってたことあっただろ？お父さんには美咲の花嫁姿見せてやらないか？こんな面白みも何もない私と結婚を考えてくれただけでも嬉しいのに、さらに私が以前何気なく伝えた後悔のことも考えてくれていたなんて。うん。ありがとう、マサト。よろしくお願いします。自然と涙があふれ、つけてもらった婚約指輪は涙のせいでよく見えなかった。
それから急ピッチで準備を始め、ゲストは私の父とマサトの母の2人だけを迎えて式をすることに。よく見る結婚式と比べれば人数もかなり少なくこじんまりとしている。それでも温かく、とても素敵な挙式を行うことができた。式の準備をするにあたり、マサトとは改めて金銭感覚が合うと感じていた。一生に一度のことだから、と言って、私同様、彼もお金に糸目をつけなかった。お父さんに花嫁姿を見せることができて本当によかった。こんな人と結婚できたなんて奇跡みたい。そんな風に思っていた。だが、そう思っていたことが嘘かと思えるほど、結婚後のマサトは変わってしまった。交際していた時では考えられないほどお金を使う。そして、それに対し私が口を出すと、すぐに不機嫌になる。ちょっとくらいいいだろ。金がないわけじゃないんだから。そう言って私の言葉を跳ね返す。夫の表変ぶりに驚きと怒りを抱えつつも、父に心配かけるわけにもいかない。そんなことより、今はやらなきゃいけないことがある。その時にはもう、余命を宣告されてから半年が過ぎ、父は以前に比べて起きていられる時間が短くなった。そんな父が私に仕事を教えてくれるのだから、父の頑張りに応えるべく、私も夫のことを忘れ、仕事のことだけを考えるようにした。そして、余命を宣告されてから9ヶ月。私がマサトと結婚してから3ヶ月目に入った頃、父は入院した病院で静かに息を引き取った。堅なに最後を家で過ごすと言って在宅医療を受けていた父が入院すると言い出したのだから、きっともう限界が来ていたのだろう。しかし、父は最後の最後まで私に弱みを見せなかった。食事もろくに取れず、体も自由が利かない。痛みもひどかっただろう。だが、父は私が見舞いに行くと穏やかな様子で、会社の状況やマサトとの結婚生活を聞いてきた。そして私が話す言葉に耳を傾け、ゆっくりとうなずき、満足そうな表情をする。そんな入院生活を1週間ほど過ごした後、もう大丈夫だな、という言葉を残して、父は他界したのだった。葬儀には取引相手の他に、父や母が設計した家で暮らす人も多く訪れた。温かい言葉を受け、改めて父と母の凄さを思い知る。両親が残してくれた会社を守らなければならない。父が他界したのはもちろん悲しかったが、それ以上に会社を引き継いだ責任の重さを感じ、悲しんでなんかいられないと自分で自分を励ました。一方、マサトは父が亡くなったというのに何やら忙しそうにしており、葬儀の準備などにはノータッチ。さらに父の他界を境に金遣いの荒さは拍車がかかっていた。それに加えて父が残してくれた遺産にも口を出す。中でも父と母が自分たちの還暦祝いに建てた別荘についてはしつこく共有財産にしようと言ってきた。そんな夫を私は怪しまずにはいられなかった。ある日、マサトは私が夕飯を用意していると分かっているはずなのに、デパ地下で惣菜を買って帰り、ワインのボトルを開け始めた。そんな夫の姿を見た私は我慢できずに声を上げる。いい加減にして。どうしてこんな無駄遣いばかりするの？ご飯は用意してるのに買ってくるなんて。節約が趣味だって言ってたじゃない。するとマサトは面倒だと言いたげな視線を私に送り、引き出しから何かを出してきて、私の目の前に突きつけた。うるさいな。俺が何しようと俺の勝手だ。気に食わないなら離婚するか？そう。私の目の前に突きつけられたのは離婚届。
しかも、マサトの欄はすでに記入がされていた。これ、どういうことよ？どういうことって、文句があるなら離婚だって言ってんの。もともと俺は金が目当てでお前と結婚したんだ。おとなしく俺の好きにさせろ。俺と離婚したら一人になるんだぞ。生きていけんのか？無理だろ？そう言ってマサトはまたワインに口をつける。私はしばらくショックでその場を動けなかったが、そんな私を夫が気にしてくれるわけもない。私は自室にこもり、悶々と考えた。このままマサトと一緒にやっていけるのか。結婚するまで優しかったのも、すべてお金のためだったのか。今の夫には不満や不信感が募っている。だが、今までたくさんのことを支えてもらったのも事実。私は答えを決められないままでいた。しかし、そんな日々も終わりを迎える。夫がとんでもないことを言い出したのだ。あの別荘を売ることにしたから。は？なんで？母さんに家あげるからさ、逆らったら離婚な。いきなりの出来事に頭が追いつかない。そんな私を見て、マサトはニヤニヤしている。あの別荘、売ったらきっとかなりいい金になるだろ？母さん前々からタワマンが欲しいって言ってたんだよ。だから4000万で買ってやったんだ。もっと立地が良ければさらに高く売れて、もっといいマンション買ってやれたんだけど。父と母の思い出の場所をどれだけのお金になるのかとしか考えていない夫を目の当たりにし、私のどこかでプツンと糸のようなものが切れた音がした。いいわ、離婚しましょう。けど、後悔するわよ。私が離婚に応じたことが予想外だったのか、マサトは一瞬驚いた様子だったが、すぐに勝ち誇った顔をこちらに向けた。しねえよ。あの別荘は共有財産だ。売った金の半分は俺のもの。きっちりもらうぞ。そんな夫に構うことなく、私は自室へ行き、荷物をまとめる。あまり多くのものを持たない私は、荷物をまとめた大きめのカバン一つと、以前渡された離婚届を持って家を出て、その足で役所へと向かった。それから1ヶ月が過ぎた頃、事務所にマサトと元義母が押しかけてきた。マサトは怒りをあらわにし、早口でまくし立てる。おい、どういうことだ？あの別荘、名義がお前だけだからって俺じゃ売れないって言われたんだぞ。もうタワマンを買った時の借金の返済は始まってるんだ。どうしてくれんだよ。どうもこうもないわよ。私、あの別荘を共有名義にするなんて一言も言っていないわよ。は？お父さんが亡くなった時に、俺、あの別荘だけは共有名義にしようって言っただろ？私の言葉にマサトの怒りはヒートアップ。さらに大声を上げ始めた。だが、いくら大声を上げたところで現実は変わらない。そう。結婚してからの表変ぶりと別荘を共有資産にしようとしつこく迫るマサトを怪しんだ私は、結局考えておくと言っただけで名義は自分のみにしていた。それを共有名義にしたと勝手に思い込んでいたのはマサト。そしてその別荘の売却しようとしたお金の半分を当てにし、勝手に元義母にタワマンを購入したのもマサト。それなのに八つ当たりをしてくる元夫に冷たい視線を送っていると、隣にいる元義母が割って入ってきた。美咲さん、いくらなんでもケチすぎやしないかい？あんた、お父さんも亡くなって遺産もがっぽり入った上に、会社まで継いで今は社長なんだろ？少しくらいこっちに分けてくれてもいいじゃないか。どうして私があなたたちに分けなきゃいけないんですか？もう家族でもないのに？前々からケチだとは思っていたけど、これほどとはね。私はね、マサトが美咲さんと結婚してから、いつ新居をプレゼントしてくれるんだろうとずーっと待ってたんだよ。
友人にも話をしていたのに、それなのに、待ってもプレゼントしてくれる様子もない。一級建築士だって言うなら、義理の母親に新居の一つや二つ用意するのが当たり前なんじゃないのかい？元義母の理解不能の言葉にイライラせずにいられない。そしてマサトがさらに私の苛立ちを煽った。そうだぞ。お前が母さんに家を用意したらこんなことにはならなかったんだ。いいからさっさとあの別荘を売れ。売らないって言うなら訴えるぞ。どうぞ。え？私の返答に二人の動きはピタリと止まる。訴えたければ訴えたらどう？どう訴えるつもりかは知らないけど、あなたが勝てる見込みなんてあるのかしら？そんなの、やってみなきゃわからないだろ。じゃあ、弁護士に依頼しなさいよ。ただし、勝手に共有資産だと思って、元妻名義の別荘を勝手に売ろうとしたけど売れませんでしたって聞いて、相手にしてくれる弁護士がいたらの話だけど。私の言葉に、マサトは焦りをあらわにし始める。そんな彼の様子を見て、元義母も動揺を隠せないようだった。金切り声を上げて、マサトを責め始める。まさか、本当にお金が手に入らないわけ？どうすんのよ、あんた。4000万なんて払えるの？あんたが買ってくれるって言ったんだからね。私は借金なんて知らないよ。母さんが買ってくれってうるさいから買ってやったんだぞ。なあ、美咲、頼む、助けてくれ。俺、別荘売った金が入ると思ったから勢いでタワマンを買っただけなんだ。あの時は強気になってあんなこと言ったけど、本当は別れたくなかった。もう一度俺とやり直してくれ。お互いに罪をなすりつけ合う上に、マサトに至っては私に助けを求めてくる。そんな二人に対し、怒りを通り越し、呆れてしまった。もうこれ以上話すことはない。時間の無駄だ。そう思った私は二人を追い出しにかかる。それでもギャーギャー騒ぎ立てるので、最終的には、警察を呼ぶぞと言って無理やり帰らせた。結局タワマンを手放すことになった元義母は、今はマサトと一緒に安アパートで二人暮らしをしているらしい。タワマンを売ったものの、借金を返すことができなかった二人は、ろくでもない消費者金融にまで手を出してしまっていたらしい。会社にまで取り立てに来るようで、マサトは会社にいられなくなり、退職を余儀なくされたようだ。しかし、なかなか再就職の道が見つからないため、元義母とひもじい生活を送っているという。私はというと、悩みもなくなったため、以前にも増して仕事に打ち込んでいる。父と母が残してくれた会社も別荘も大切に守っていこうと思う。